好きで顔面ぶん殴りにきやがっておかげで鼻血止まらねえじゃねえかクソが今度会ったらただじゃおうかねえ <laughs> なんだよ誰だっておおおお前なんでこんなとこにはあ そそろそろ喧嘩してる頃だと思ったってお前なーエスパーかよーあティッシュありがとうよったくお前が来ると調子狂うぜあーいてもうちょい優しくしろよいっつーくそ 治療の時のお前ほんと容赦ねえなサンキューなんだかんだお前怪我の手当てうまいんだなどこかの誰かがいつも喧嘩してくるおかげでっておいそれは私に喧嘩売ってんのかわかればいいんだよ お前喧嘩弱いくせに喧嘩を売る相手間違えんなよなお前がゴミをその辺にポイ捨てした不良に突っかかってやばい状況になりかけたのを助けたのは私だからなもうその頃から喧嘩してボロボロだったよねってうっせえ私のことはいいんだよお前ほんとなんで私のこと手当てしに来るんだ 最初あたりでも怪我の手当てしてもらったしもう貸し借りはないはずだろうそれとも何か私に恩を売って何か要求しようって腹か危なっかしくて放っておけないからなんだよそれ別に私のことなんかどうでもいいだろう 喧嘩することしかできない私なんてどうでもやめろよそういうの君は意味のない喧嘩はしないいつも誰かを助けるためにやってるんだろってそんなんじゃねえよただ気に入らねえやつをぶっ飛ばしてるだけだはっ 今、つったおい正気かそういう実は優しいけど素直になれないところが好きだってはあいいきなり何言ってんだよそそんなわけおおい話せよバカお前さっきからなんかおかしいぞ嫌なら力ずくで引き離せばいいって その言い方は卑怯だろう分かった私の負けだお前軟弱そうに見えて実は結構推しが強いよなほんとかなわねえよ <laughs> 何驚いてんだよそっちからやってきたんだからお返しだ 喧嘩バカのあたしを認めてくれたのはお前が初めてだだからあたしもそんなお前が好きなんだと思うふふ、ざまあみろやられっぱなしは性に合わねえから倍返しだよ倍返しこんなあたしだけどこれからよろしくな